さあ右に開いて、入っていきました土井ですが、セカンド拾って小田チャンス、小田カットイン、フィニッシュ、平戸のフィニッシュ、ファーストシュート町田、平戸です。岩上、さらにサイド大前へ、セカンドボール拾います、宮坂から左に展開、飯野、今日は左サイド出場です。飯野のクロス、セカンドボールボレーシュート、流れてきた林、岩上のボレーから最後詰めた林、ちょっと届きませんでした。左高い位置を取っている奥山、船津も対応、岩上、もう一度船津、林、ちょっとずれましたが林預けて大前へ、船津が依然として高い位置、内田経由、加藤、飯野がオーバーラップ、加藤、その飯野へ、飯野入ってきた、チャンス、倒れて PK、 外回ると見せかけて中にコースを変えました。飯野、思わず後ろから足がかかってしまいました。小田です。飯野のスピードが行きましたね。いや、そうですね、本当にパスのタイミングもドンピシャでしたし、スピードもそうですし、はい、町田ゴールを守る福井、落ち着いて蹴り込んで群馬先制、前半の35分、6試合ぶりスタメン出場、ベテランストライカーの林が PK を蹴り込んでアウェーの群馬が先行しました。開いた深津からのロングフィード、港からクロス入ってきたステファン、早速後半の頭から投入されましたステファンがヘディングシュート、後半の最初のフィニッシュです。平戸サイドチェンジのボール、小田へ、小田追いついてダイレクト折り返した、奥山だ、左サイドバックの奥山がゴール前まで入っていきました。お前ゴール正面来た、合わせましたが力が加わりませんでした。最後は内田、ゴール前には大前、青木と加藤でここまで運びましたが、最後はマイナスのパスがちょっと流れましたが、まだ追っていきます。宮坂ミドルシュート、この人はこれがあります、宮坂のミドルシュート、群馬追加点、75分です。より元気になってね、やっぱ群馬前からボール取りに行ってますよね。あ、ここで取りました、ワンタッチで縦チャンス、お前ら、3点目、群馬が畳みかけます。79分、お前元気、今シーズンの7点目、このところの連続スタメンを続けるお前ですけれども、30節11月の頭の徳島戦以来となります。ただいまの得点はフリーダー、岩上、岩上切り返す、左足コントロールショット、よく触りました、キーパーの福井、よく触りましたね今。日向、まずは1点を返したいホームの町田です。高江、右からエリック上がるがミドルシュート、高江、おっと、ここは思い切って遠目から狙っていきました。まもなく目安の追加タイム5分台に入ります。あー、ここもリスタートを遅らせた青木翔太にイエローカード、
青木今シーズン1枚目流れてきた、そしてここで長い笛、タイムアップのホイッスル。ザスパ草津群馬2試合目の白星、そして今シーズンの最多得失点差3対0での勝利となりました。アウェーの群馬です。